ごめんななってさんの？い。どうしたんやろ？声消しどうたんしたか？の？親フラ？親フ親ラ？フラ？え？あれ？まあいいか。ヘリのとこからねえ、そも始まったかのように 始めれば。編集の力すぎやですよ。何でもできる。何でもできる。立ち上げたけど声が戻らず。先輩だよ、先輩。先輩、ちょっと先輩。だって話だよね。いやいやいや、でも結構見ますよ。自分のチャンネルでも、あれっすよ。一番目に多いのはまたその10代男子なんですけど、二番目に多いのは30代女性っすよ。本当？そうそう、結構、はい、多いっすよ。あれかな、やっぱ、やりたいかな。鬱憤を晴らすために。ああ、かもしれんっすよ。気持ちは18歳だけどよろしくね。18か。18か、私同い年だ。でも、朝、平日の午前中とか、授業で入るじゃないですか、野良に。そしたら結構、主婦の、子供連れの主婦の方に、会いますもんね。ちょっと、知らんかった。見ます、見ます。あ、すみません、うちの子が、みたいな感じで言われるんですけど、ああ、多いんだ、みたいな思いながら。おい、すごいな。そう、なんか、出会い系じゃないんだけどな、みたいな思いながら。でもあれでしょ、なんか、やったりするんだね。わ荒から野んけ行ど。動で結婚した人おるらしいからね。まあね、結婚に行けばいいけどね。結構、すごいな。結婚に行けば。大体これ録音してないの。大抵、変なやつが多いのよ。まあ、わダーかティーる。な。友達いっぱいいる。いきなり電話番号教えてみたいな。ちょっと仲良くなって、ちょっとフレ人生の親密、相棒とかそういうのになって、あ、でもこうなかなか一緒に遊ぶ機会が少なくなったから解除してって言ったら、他の男に入れるんだろうとか言っちゃう。え、そんなあるっすか、やっぱ。ああ、やっぱあるんだな。やば。あ、でも、やっぱね、その普段出会いのない男がやっぱこのゲーム多いから、そういうなんか執着しちゃうのかもしれないですね。童貞くせえな。ね、童貞じゃないですか。やべえな。他の男にチヤホヤされて、荒野楽しめばいいんじゃないみたいな、捨てゼリフされた。何それ、すごい怖いんだけど。やばいな、ほんと。いや、でも、荒野界隈はでも多いですね。男も女もそんな感じ。メンヘラやべえな。やべえな、ほんと。好きじゃないよ。なんか、彼女になった覚えはねえよって今。なんで縛られてるけんだよ、みたいな。束縛系だし。びっくりするわと思って。やだ、怖いわ。信じてたのにとかね。何のこっちゃみたいな、多分ゲームだろみたいな。なんでフレンド切るのみたいな。いや、でもね、あるっすね。怖いわ。こんなんですよ。やっぱ自分もっすね、その YouTube でこうやって活動して、まあ、こういうコードも一つじゃないですか。まあ、これ、あんまね、お役にできないですけど、そのぶっちゃけでも、逆さ、言い寄ってくる、ね、女性の多方いがでたす、まに、多いですよ、絶対。やっぱいますよ、そういう感じで。そう、多分YouTuber ってだけで、多分誰にでも言ってんだろうな、みたいな感じはするんですよ。ああ、手だれみたいな感じの言い方されるんで。僕はまあね、行かないですけど、ただまあ、来ることは来ますよね。怖い。出ましたよ、さ、ね、顔がみんなに知られてて、この声で、で、持ってるものエンタブレームでしょ？そこはまあね、その、あれですけど。間違いなく来るよね。やばいよ。やっぱね、もう来るっすね。まあ、結構めんどくさいんで、僕も、その、なんていうか、荒野行動とか YouTube で、ね、そういう遊びをする気は僕ないんで。だけそれが出会い聞いたりね。そう。だけないんで、ね、どうせ、まあ、付き合うんだったら、まあ、付き合うんですけど、その、そういう出会いする気はないんで、なんか、その、めんどくさい DM とか来た時は、もう、うんことか言っとってから、そうやって。撃退してですね、なんか、うんこの画像をこうやってピッて貼ってから、うんちうんちみたいな言ったら、大体みんな、なんか、幻滅してどっか行くんですよね。面白い。なんか、最近、その、ツイッターの DM とか、ツイートで、自負貼れるようになったの分かります？動画みたいに変わる。
カレーが、スタンプみたいな感じで、あれであのゲロ吐いてる動画とかあるんですけど、それとかいきなりピッタリつけて、おもろファンだったんですみたいな、ありがとうございますみたいな感じで、ゲロゲロ、そう、変な反応になったらもうゲロのスタンプを連打してでもなんかぶっちゃけ小原さんがすごく喋りやすい人だった、思った、それは、ね、ちょっと怖い怖いっていうのはないだろうけど、なんかねみたいな、とっつきづらいっていうのは確かにでもあるっすよね、知らん人ですし、うん、結構そう、うん、動画のイメージで来られるのがなんか、うん、半端ない変人なんだろうみたいな感じじゃ悪くて多いんですよ、なんか、ね、何本か見たけどなんかほーってな、もうなんかね、その発想がもうやばいから、まずそのね特にその女性から見たら、こいつさんみたいな感じになると思うんですよ、ね、ゲーム2